本日の中央管理会についてご報告をいたします。まず石田政調会長の方から内閣提出法案の中の重要法案、電気事業法等改正法案、それから家畜伝染病予防法改正法案について説明があり、承認されました。一般市長選挙の態度決定でございますが、お手元にある通りでございます。埼玉県日高市、矢ヶ崎さん現職県本部推薦、宮崎県日向市、戸谷さん現職県本部推薦でございます。高木国対委員長の方から、国会の今後の見通しについて、報告がありました。本日予算委員会一般質疑をやっております。明日は中央公聴会でございます。あとその後来週からでございますが、予算委員会の現場での協議でございますけれども、協議決まるわけでございますが、一応予定としては25日火曜日分科会、26日集中審議、まだ時間は時間の配分は決まっておらないようでございますが、集中審議が予定されると。27日が一般質疑がございまして、28日金曜日締めくくりの委員会質疑、そして財金総務の法案審議ということで、本会議につきましては28日中にですね、本会議での追加を目指したいと、こういう話がございました。岸田政調会長の方からその後のですね、各法の審査を今政調でやっております。続々と各法の審査があるのでよろしくという話がございました。斉藤幹事長の方からは、明日、8時半から第8回の、感染症の対策本部を開くということが話がございました。最後に代表の方からは、この感染症の問題に関しまして、プライバシーの保護を図りつつもですね、情報の開示にもう少ししっかり取り組む必要があると、こういう話がございました。以上でございます。それでは質問のある方は、挙手をしていただいた上で、お名前を述べてからお願いをいたします。それではどうぞ。テレビ東京、坂井田と申します。ですね、小泉環境大臣が、コロナウイルス関連の会合を欠席して地元での、講演会の新年会に出てたということで、予算委員会でも批判を浴びていますけれども、これについて、北川副大臣はどのようにお感じになっていますか。今やはり国政の最重要課題はですね、このコロナウイルスの感染症、これをいかにですね、拡大を防止し、早く収束するかと、これがもう最大の重要課題、当面のね、だと思います。そういう意味で、政府側の対策本部についてはですね、これは当然閣僚の方々がね、出席をすべきだというふうに思いますし、よほどの公務、他のね、公務がある場合は別として、地元の講演会の会合に出ていたというのは、理解できないなというふうに思います。今の質問に関連するんですけども、小泉大臣のみならず、何か複数の閣僚がそういった地元に呼ばれたという指摘があり、複数の大臣が反省だったり説明するという場面もありましたけれども、こういったのが相次いでいるということについては、相次いでいるというか、今後ね、またこの問題は続くわけで、しっかりとね、閣僚自身、しっかりと当事者意識を持ってね、責任を持ってやってもらいたいと思います。
まあ、検証していく作業というのは必ず必要だと思います。もう少しいい状況を、見守る必要があると思いますが、まあ、少なくともいくつかの課題がはっきりしてますよね。あのクルーズ船については船籍はイギリスです、英国です、運営しているのはアメリカです、そういうね、日本だけが当事者じゃないわけですよ。で、国際法上ですね、まあ、その辺のこうした感染症等がクルーズ船の中で、拡大をしていくという状況、危機管理ですね、そういう時にどうするのかというふうについて、まあ、国際法上の取り決めがないわけですね、現状は。ここはしっかりね、日本がまさしく主導して、国際的なルール、決めをね、していかないといけない、大きな課題だと思います。日本だけが当事者だと思いません。日本にたまたまね、港に来たわけでございまして、運営しているのはアメリカの会社、企業、船の船籍はイギリスにあるわけですから、日本ができることというのもですね、限りが当然あるわけですからね、法律上。そこはしっかり国際法上の取り決めをね、これからもこういうことが起こり得ますから、しっかりルールを確立をしていく必要があるんじゃないのかな、まあ、こうした課題はもう明らかですよね。しっかりそうしたことも含めて検証をしていったらいいのではないかと思います。関連で神戸大学のです、ね、岩手教授が、まあ、船内に入ってです、ね、まあ、かなりその感染拡大の対策が全く取れていないというような告発をされて、まあ、それについてはすぐなんか今すでに取り消しをされてみたいですよ。ネットでの配信そのものを。で、その後ね、上司の方がそうじゃないという話もですね、されているわけでして、ぜひここは正確な、ね、情報を確認取っていただきたいと思いますね。まあ、その上司の方の話では、あの時点で一番大事なことは、船内にいる方々の生命をね、どう救っていくかという、まあ、そういう緊急事態だと。感染症の専門家の方から見てね、いろんなその感染症の中でのルールというのはあるかもしれないけど、それよりも、緊急事態の中でいかに生命を救っていくかということが最重要、最優先であったと、まあ、こういう話であったと思うんです。まあ、いずれにしてもこれはもう専門家の方々のご判断ですから、今、冒頭申し上げた話については、ご本人自身も、全にネットから自分のあれを削除したというふうに聞いております。船内の、まあ、隔離だとか、まあ、検査とか、消毒だとか、そういった対応についても、まあ、検証は当然それは検証しなきゃいけないと思います。コロナウイルスに関連して、その代表の発言でご紹介ありましたけれども、その情報開示にもう少ししっかり取り組む必要があると。で、大体冒頭で自治体によってばらつきがあるっていう指摘もされましたが、その最後におっしゃった発言の趣旨は政府に統一した基準を作ってほしい。いや、そういう趣旨ではないと思っていますが、まあ、地域地域でね、状況も違います。だから自治体の判断によるところが大きいと思いますが、もちろんプライバシーの保護というのは大前提とした上で、いや、どこまで開示するのがいいのかと、それはやっぱ国民の皆さんに不安が広がっているわけですから、むしろ適切にね、情報開示していくというのはもう少しあっていいんじゃないのかというお話だったと思います。はい、どうぞ。先ほどクルーズ船のお話の関連なんですけども、国内外から、特に海外からですけど、2週間の船内に留め置いたことで、その爆発的に感染者が増えたんじゃないかという指摘もございますけれども、そういったその指摘に対してですね、今後の検証も必要だと思いますが、政府の対応についてはその期待は大切だと思います。まあ、今後の検証の課題ですね。ただ、あれでしょう。
習近平さんがあれ中国で、この問題でしっかり厳しく取り組んでいくという発言をされてからもですね、あの船のそのものの中でのね、そのあれよ、これも相当課題があるんじゃないかと思いますね。実際あれ習近平がそういう発言をされてから、さまざまあちこち寄ってるわけですから、横浜を出港してからね。で、直前まで軍政の中で自由にね、さまざまな行事、イベント等も行われ、自由に参加されていたと、こういう実態もですね、検証されないといけないんじゃないかと思いますけどね。その間に相当広がっているじゃないですか。今回のそういう取り扱いですね、についてどう考えるかということなんですけれども、検察官というのは一般職の公務員なんですね。政治閣僚だとか、外交官だとかのようなですね、特別職の公務員じゃないんです。一般職の公務員、裁判官も特別職の公務員。だけど検察官は一般職なんです。裁判官は特別職。一般職の公務員ですから、国家公務員法がね、原則適用になるというのは、私は当然だと思います。ただね、検察庁法という法律があって、そこにね、例外を定めていることがあるわけですね。一般職の公務員ですから、国家公務員法が当然一般的に適用される。そして、ただ検察庁法という法律があって、特別の定めがある。検察庁の特別の特例というのは何かといったら、定年の問題なんですよ。定年について、63歳、検事総長は65歳としているというのが特別な定めなんです。ですから、この定年が来たときに、63歳の定年が来たときに、勤務をですね、延長できるのかという議論なんですね。でそれは一般職の国家公務員については国家公務員法上で規定がなされているわけですから、で検察庁法についてはそのこと勤務延長については何にも書いてないわけですよ。何にも書いてないところについてはどうするのかというのは、これは原則の国家公務員法の適用がねあるという考え方は十分成り立つはずだと私は思います。でまあこれは一般論の話ですが、人事院の局長の答弁がですね、私からするとどうなってんのっていうふうに思うんですね。というのは当然法務省の方もですね、この勤務延長定年の延長ですね、半年延長されたわけですが、それについてどうするかということについては事前にですね、人事院とさらに その前には内閣法制局と調整をしているわけです。で、今私が一般論で申し上げたような解釈でいいと、良とするというふうに内閣法制局も、そして人事院との協議でもですね、人事院から文書でね、良とするということが出てるわけですね。で、これが1月になされているわけですよ。で、それにのっとって、黒川さんの勤務延長について、1月の末にね、閣議決定をしたと。こういう経緯、そのことを局長は分かってるはずなんですから、ちゃんと正確にね、指導答弁しろと、なぜあんな答弁したんだと、私は思いますね。だから、人事院の局長の答弁そのものがね、
もっとしっかり答弁してもらいたいというのが私の率直な感想です。よろしいですか。以上で終了いたします。